Everyday moments are the important moments that connect us. キウナ名古屋。皆さんこんばんは。午後10時になりました。名古屋にあるダンサーズスタジオからキウナ名古屋お送りいたします。今日はですね、まずはじめに台風情報をねお伝えしたいと思います。ダンサーズよろしくお願いします。はい、お伝えいたします。非常に強い台風9号は沖縄本島地方から遠ざかりつつあり、気象台は午後7時過ぎ本島のほとんどで暴風警報を解除しました。久米島など離島には引き続き暴風警報を出していて、警戒を呼びかけています。気象庁によりますと、非常に強い台風9号は1日午後9時には久米島の北250キロの海上を1時間に15キロの速さで北北東に進んでいるとみられます。中心気圧は935ヘクトパスカル、中心付近の最大風速は50メートル、最大瞬間風速70メートルで、中心から半径200キロ以内では風速25キロ以上の暴風が吹いています。台風は本島地方から遠ざかりつつあり、気象台は午後7時過ぎ、本島地方のほとんどで暴風警報を解除しました。ただ、久米島、ケラマ、阿久仁諸島、伊是名、伊平屋には引き続き暴風警報が出されています。予想される最大風速は本島地方で1日が25メートル、2日が23メートル、最大瞬間風速は1日2日とも35メートルと、5メートルとなる見込みです。また、波の高さはいずれもうねりを伴って、本島地方では1日が10メートル、2日は8メートル、宮古島地方では1日が6メートル、2日は5メートルとなる見込みです。このほか本島では1日多いところで1時間に30ミリの激しい雨を降る見込みです。さらに台風の接近と大潮の時期が重なり、潮位が高くなる見込みで、本島地方では最高潮位が1日夜遅くにかけて2メートルに達すると予想されています。気象台は夜遅くにかけて久米島など離島などでは暴風に警戒するとともに、本島地方では高波に厳重に警戒するよう呼びかけています。台風情報は以上となりまして、道路の交通情報をお伝えいたします。高速道路、沖縄自動車道は、巨大インターから那覇インターの間で、最高速度が50キロ規制、山里バス停から汽車場トンネル入り口で規制の工事です。下り、那覇インターから巨大インター付近50キロ規制となっております。一般道など通行止めが出ております。国道331号線名護市加用付近、あと浦添市西原入り口付近など、通行止めなどが出ております。あと、沖縄電力によりますと、宜野湾市内の停電は解消されております。宜野湾市内の停電は解消されております。あと、バスですが、本日は全線運休です。2日は始発から運行する見込みです。あと、沖縄都市モノレールユイレールは明日から始発から平常運行となっております。以上です。ダンサーズありがとうございました。まだまだ風がね、強いということなもんですからね、皆さんお気をつけください。今日はね、防災ということでございますけども、頑張って やっていきたいと思います。名古屋の滑り王子、マスクマンでございます。はい、ダンサーズ台風情報ありがとうございました。まだまだですね、停電している地域、宜野湾方面では解消されましたけれども、他の地域ではまだ停電しているところもありますので、引き続き、沖縄電力さんが頑張っておりますので、もう少しの辛抱です。一緒にコミスキーと、いいですね、はい。はい。先ほど、ニュースなど読んでました、ダンサーズでございます。ただですね、この台風、まだまだですね、勢力を強めながら、日本に近づかずに韓国の方に行くみたいですけども、ただ九州の方では、
この後大雨が降るという予想が、うん、そうですね、まあ、はい、強風に気をつけていただければと思います、はい、では今週のテーマは防災。今週のテーマは防災です。メールアドレスは kiyu@kyu.nagoya です。kiyu@kyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。また、インターネットラジオ配信サイト、リッスンラジオ、ウスラジからも放送しています。地域選択から九州沖縄を選択し FM ギノワンを選択してください。本日はゲストコーナーがあります。本日の電話ゲストは、長谷尾蓮華さんです。この番組は高級木材のご用名は名古屋中川名木、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇首里中村製菓、フォークリフト整備塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイトザ・カバーズ絶賛発売中。大城バネサの R サプライ陸上海上輸送一貫サポート、東海共和個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたします。はい、なんかね、今週はちょっといつもと違う感じでスタートしましたけどね。はい、あの防災ということでちょっとまさにタイムリーになりましたね、テーマが。そうですよ ね、 ねえ、皆さんね、まあこういうねことが起こるということを考えてですね、備えあれば憂いなしということでございますのでね、いろんなものね、備蓄ですか、うん、するとかね、そういう準備をしといた方が、よろしいかと思います。はい、じゃあメールお願いします。はい、銭形警部からですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。今日のテーマ、防災。昔から沖縄は台風銀座と言われていますが、今回の台風9号のように、大型台風の時は事前に飛びそうなものは家の中にしまい、家の中に入らないものはブロックなどの重いもので押さえつけて飛ばないようにしています。お三方がいる名古屋も台風9号と来週か、週明けに来る10号には気をつけてくださいね。ちなみに私が住んでいるハイバルは停電の被害はありませんでした。あ、よかったですね。ありがとうございます。まだね、こちらに来る、10号がね、来るかっていうのもまだ予測つかないですけどもね、まあなんかがあってはいけませんのでね、先ほど言うようにね、こう、備えをしとかないといけないかなというふうには思っています。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。続きまして、キウ名古屋の皆さん、こんばんにゃにゃにゃ。読谷村のフルムイカリーです。今夜のテーマ、防災。これまで私の住む沖縄では防災といえば台風に対する備えが主でしたが、最近では地震や地震に伴う火事や津波に対しても備えるという意識も主流になってきましたね。台風は進路が読める分対策ができますが、地震はいつ起こるか予測が難しいので備える必要がありますが、なかなか明確な対応ができていないです。家族全員が在宅時に地震発生の場合や、家族のそれぞれが活動時に地震発生の場合など、状況に応じた避難防災方法を確認しておく必要がありますよね。地震発生の時の必須行動は、避難経路確保のために窓やドアなどを最低1箇所開けることですよね。次は室内でも靴など履き物を履くことですかね。今夜は他のリスナーさんたちのアイデアも参考にしたいと思います。では最後まで頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。そうなんですよね、ちょっと沖縄も地震がちょっと多くなってきててね、本当に台風のことだけを考えてたけどね、今は
ね、津波もあるし地震もっていうところで気になりますよね。はい、ね、なりますね。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ということで、続きまして CM の後はゲストコーナーです。キウナ名古屋。建設内装材のことなら名古屋の中川名木、奈良、桜、花梨など各種無垢フローリング激安販売中。和室設計のサポートもいたします。電話番号名古屋 052-625-1122。 名古屋市厚田区にあるトリプルエイトではフォークリフトの整備塗装ができる社員を募集中。社員料完備、引っ越し費用を最大5万円まで負担いたします。興味のある皆さん、今すぐ052-653-0071、 052-653-0071までお電話を。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユーレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。大城バネサです。私の最新アルバム大城バネサザカバーズには、美空ひばりさんの一本の鉛筆から上村かなさんのトイレの神様まで全部で10曲入ってます。とっても素敵なアルバムになってますよ。ぜひ皆さん聴いてくださいね。私ども東海共和株式会社は陸上海上輸送を一貫サポート。名古屋沖縄間の物流をはじめ日本全国をカバー、さらに海外への輸送も行っています。お客様の大切な貨物を運びます。東海共和株式会社 052-389-7817。 キウナ名古屋。はい、ゲストのコーナーです。本日は、大宝寺住職でありますラジオショーこと長谷尾蓮華さんになります。こんばんは。こんばんは。愛知県愛西市大宝寺の住職、ラジオショー長谷尾蓮華でございます。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いや、もう蓮華さん、いい声してますね。いやいや、声だけですね。いやいやいや、もう顔見たらびっくりしますけども。いや、もう本当に英声芸人だかなと思いましたけど。英声。はい。いや、実はですね、今日はですね、はい、防災というテーマでさせていただいているんです。防災？防災なんです。防災じゃないです。防災ですか？まんまですね。防災の日ですか？ピカピカする日じゃないんですけども、はい。はい。今日はですね、9月1日ということで、防災の日ということで。はい。はい。そういうテーマでやってるんですが、ちょっと今日はですね、はい、ちょっと沖縄の方がですね、台風。大変ですね。大変なちょっと状況になってまして、最初もちょっと台風の情報をお話しさせていただいたんですけども、はい。何か、防災、台風、こういったもので何か、思い出や、なんか、経験などございますでしょうか？私が実は今のお寺の住職になる前にですね、はい、1年だけ大阪のお寺の住職をやったんです、はい、あ、そうなんですか。はい。その時にちょうど阪神淡路大震災が起こりまして、はい、そしてちょうどお寺のもちょっと被災しました。大阪の、ね、東大阪っていうところのお寺なんですけれども、はいはい、それもね、朝のね6時前だったんですね、1月。はい。前の日がちょうど、まあ、お寺の新年会で、ね、皆さんいっぱい飲まれて大変だったんですけども、その次の日の朝、一番で、すっごい音が、ドーンって音と一緒に揺れました。はい、はあ、そうなんですね。うん、で、お寺の方が被害あったのは、まあ、ちょっといろんなお寺のものがね、倒れたりとか、仏様が壊れたりとか、はい、あとお墓が倒れたぐらいだったんですけれども、はい、その後ニュース見たらですね、皆さん、覚えてるかわからないんですけども、阪神淡路大震災の時には、
高速の高架とかが倒れたんですよね。はい。そしてその後に本当に、まあ、神戸の方がね、大火災が起こったんです。うん。そんなことがありまして、で、実際に私も、揺れた後にすぐ、まあ、明るくなってニュース見たら、もう街が本当に映画のようになったんですね。うん。実際に本当に燃えてるし、はい、そしていろんなものが壊滅状態で、で、オートバイでちょうど神戸の方まで走りました。はい。で、お寺にあったものは何かって言ったの、ちょっとね、発電機があったもんですから、発電機だけ持って行きました。はい。で、その後も何回か、道も壊滅というか、道もね、かなり寸断されたもんですから、はい、その後何回も何回も、本当に、神戸の方の知ってるお寺とかを確認しに行ったりとか、見に行ったりとかもしたんですけども、はい、やっぱりあの時はね、お寺もかなり被害を受けました。ああ、そうなんですね。それを覚えてますね。うん、そして何がすごかったかっていうと、はい、あの時は火葬場もね、被害を受けたんですよ。はい、火葬場もね、壊滅的にかなり、兵庫県内壊れてしまいまして、はい、あの時はね、本当にご遺体とかが大変で、名古屋の方まで火葬しに来たりとかね。ああ、そうなんですか。あと、棺が足りなかったんですね。だから本当にね、全国の葬儀者さんの方とかが、もう神戸、兵庫県の方にみんな力貸してましたね。それぐらいですか、やっぱり思いがあるのは。私もですね、阪神・淡路大震災、直接の被害はなかったんですけども、あの時に、はい、名古屋も揺れまして、揺れましたね。すぐ聞きました。3回、4に近いような3だったんですけども、はい。いや、ちょっと、揺れてる時間がね、長くて、嫌な感じの揺れ方だったんですよ。なんて言うんでしょうかね。なんか横に揺さぶられるような揺れ方っていうんですかね。はい。で、大阪が大変、大阪っていうか神戸が大変なことになってるということでテレビで映って、で、その後ですね、はい、ここでラジオだったんですよ。はい。ラジオを私聞いてまして、ただ NHK とかそういったとこじゃなくて、ラジオ関西を聞いてたんです。なるほどですね。神戸がひどいということで、で、ラジオ関西がですね、すごい、ずっと放送してたんですけども、はい、局者もかなり、ダメージ受けたみたいで、はい、発電機で、ずっと放送をしてたっていうことを私ずっと聞いてましたので、そういったような思い出があります。あと、東日本大震災の後にですね、はい、ちょうど半年後ぐらいに僕、いわき FM、のコミュニティ FM のいわき放送に行ってきたんですね。はい。その時に、ちょうどその時の 3.11 の時の、いわゆるメモとかを見せていただきまして、はい、ちょうどあの時間ね、午後3月11日、生放送の直前だったらしいんですよね。はい。で、スタジオには、まあ、いなくて、打ち合わせをしてた状態で、はい、まあ、スタンバイしてた状態で、それで揺れたものですから、そこから丸2ヶ月くらいずっと朝晩放送したそうです。ああ、そうなんですね。インフラも全部ね、潰れてしまって、ただ、まあ、発電機とかも、まあ、もちろんね、放送局用意しますので、していて。で、本当にあの時のメモとか見ると、見せていただいたんですけれども、はい、とにかくみんなの命の安全を守らなきゃいけないということで、で、実際スタッフの方も、パーソナリティの方も家が被災したりとか、はい、ね、縁のある人が、やっぱりいろんなことあったり、それでもみんなが集まれる人が集まって放送したらしいです。ああ、そうなんですね。で、その時もやっぱ見ると、どこにどんな物資があるとか、どこに行ってください、配給はどこに行ってくださいとかね、どこのガソリンスタンドが空いてますとか、それで一番すごかったのはその震災の2日後ぐらいに、ちょうど冬だったんですね、あの時やっぱ寒いですから、東北の冬は。ある、ちょっと山の上の方にある老人ホームに、灯油がないと。だからその灯油を皆さん、もしよかったら少し分けてくださいっていうのを FM いわきさんで放送したら、みんなが持ってったそうなんです。そういうことがあって、ラジオって素晴らしいなと感じました。本当ですね。もうラジオ、本当に情報源がラジオっていうのが、まあ、
阪神淡路の時もそうですし、このと、東北の震災の時もですね、実は私もラジオで知ったっていう風でしたね。そうですね、特にインフラが止まってしまうとテレビって見れないですよね、現地がなければ。そうですね。やっぱり身近なのはやっぱりラジオですよね。そうですね。特にコミュニティ FM っていうのは、まあ、近隣の放送局とまた違って、本当に細かい何丁目何番地の情報を出せますからね。本当そうですね。大切ですよね。こんばんは、はい、滑り王子でございます。こんばんは、ご無沙汰しております。私もですね、阪神淡路の時にですね、はい、私の恩師がですね、淡路島に住んでおりまして、で安否確認をしたいなということで、やっぱり電話なんかは繋がらないもんですから、ラジオを通じてですね、はい、呼びかけていただいて、まあ、何時間後に、まあ、電話が復旧した後にですね、元気ですよというね、連絡を受けてね、安心した思い出がありますので、やっぱりラジオの力はすごいなっていうのを、はい、その時もね、確信しましたけども。はい。ラジオ放送、ちょっとお聞きしたいことがあるんですけども。はい、どうぞ。はい。やっぱりこういう、まあ、天災、まあ、今コロナ禍っていうこともありますけども、はい。まあ、そういったことが起こりうるとき、まあ、起こってるときですね。にはやっぱりこの、いろんな意味でのこのご相談っていうのは多いんですかね。コロナ禍で今年の2月以降ですね、実は僕1月の末に、はい、あるし、まあ、CBC ラジオという放送局で番組させていただいてまして、はい、そちらのリスナーツアーで沖縄に行ってきたんです。はい。で、ちょうどその時に、沖縄に行った時に、泊まってたのがダイヤモンドプリンセスなんですよね。ハイフレだなーって話してて、それがダイヤモンドプリンセスだったという。で、ちょうど、出発する日に、中国から第一便が来たっていう、その時に、コロナを、まあ、羅漢した人が入ってきてたっていう情報もあって。ああ、そうなんだ。そうなんです。帰りのね、飛行機の中でもう大事でした。前の、飛行機帰る晩に、ちょっと沖縄、那覇市内のちょっと僕何店か薬局とかもあって、同行してる人たちの分のマスクを探したりとか、はい。そんなことしてました。それもうちも、もう大変な、まあ、なる時期ですよね。で、皆さんがそういった、はい、マスクなんかも探してる時ってことだったんですよね。だからまだあったんですけども、その後、はい、やっぱり戻ってきて、一切のそういうね、まあ、リスナーツアーとかも、どの放送局もなくなりましたし、はい、ただ、うちのお寺としては、何をしたかっていうと、今までと同じようにすることを心がけました。はい。閉めることは一切しなくて、その代わり、もちろん、アルコールとかね、消毒とか、はい、マスクとかを、できる限り確保して、皆さんにお分けして、ね、そして、できる限りの対応はしましたけれども、閉めないようにしたら逆にね、もう2月3月からはお参りする人がとてつもなく多いんです。はい、こういう時だからこそやっぱお寺に、で、今回悲しいことにね、閉めてしまったお寺が結構多いんですよね。ああ、そうですね。うん、もちろん本山級とか大きなお寺は閉めるべきだと思います。やっぱり来る量が違いますからね。でも普通のお寺は絶対閉めちゃいけないんだよと僕は思ったから、やっぱりもちろん怖いなと思ったことはありましたけども、開け続けました。はい。そうですね。やっぱり三密三密って言葉がね、よく出てきましたので、人が集まるのがね、大変なのかなっていう中ですけども、やっぱりこう扉を開いてですね、こう皆さんとこうお話をする、まあソーシャルディスタンスを、で持ちながらってことだと思いますけども、まあ、そうすると、心のね、解放感がまた出てくると思いますので、今でいろんな方と話をしたり、情報交換するっていうのも、大事なことだと思いますので、ラジオショーもね、やっていただいてることは本当に、はい、有意義なことで、皆さん助かってると思います。ありがとうございます。またどうぞ、私も実はね、今の時期に沖縄に行ってるはずだったんですよね。あ、そうなんです。はい。実は今年家族旅行で行こうと思ったんです。夏の終わりに。そうしましたら行けなくなってしまって残念だなと思ってますので、来年は絶対行きますのでね。
そうですね。よろしくお願いします。来年こそはね、あ、ご無沙汰しております。味噌煮込みつきです。こんばんは。こんばんは。そうですよ。蓮華さんにお会いしたい、方々がたくさんいらっしゃるのでね、コロナ。いるかな？いや、心待ちにしている方が、宜野湾にもいらっしゃいますし、ね、那覇にもいらっしゃいますし、各ね、ところにいらっしゃいますので、ね。僕にそっくりなの、でっかい、同級生がいますので。ああ。バーをやられてる方ですかね。バーやられてる方、この前実際あったんですよ。うん。リスナーツアーの時に。はい、そっくりでした。いや、写真拝見しましたけどもね。はい。兄弟かと思いましたね。今度会った時にお笑い芸人のなんですか、ザ・タッチみたいにやろうとかなと思ってたんですけど。幽体離脱って言って。あ、今度やってください。ちょっと動画アップもお願いいたします。あちらはちょっと髪の毛がね、緑ですが、僕はそのままです。その、同級生だしね、それ、ほとんど一緒なんですよね。そう、蓮華さん、本もね、出されて、日本のものすごい10人の住職というかね、本が、ここにね、蓮華さんのお話がたくさん載っていて、興味深いので、ぜひね、皆様にも読んでいただけたら、ツイキャスの方は写真っていうか、映像が見えるかな？どうぞ、はい、Amazon でポチッとしてください。はい。そう、いろんな住職の方はね、本当に、なんか様々な活動されている方がいらっしゃるなっていうのを思ったので、はい、ちょっと今日時間がなくてご紹介できないんですけれども、はい、ぜひ読んでいただけたら。どうぞ読んでください。はい。はい、日本のものすごい10人の住職という本です。はい。はい。はい、ありがとうございます。はい。ということで、今日はですね、はい、大宝寺の住職でラジオショーでございます。長谷尾蓮華さんにゲストに出ていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。また皆さんお会いしましょう。はい、ありがとうございました。キユナゴヤ。はい、エンディングです。そうですね。そうですね、じゃない。はい、はい、来週のテーマは？写真。来週のテーマは写真です。この番組は陸上海上輸送一貫サポート東海協和ザ・カバーズ絶賛発売中、大城バネサの R サプライ、フォークリフト整備、塗装ができる方を絶賛募集中です。名古屋トリプルエイト、名誉総裁賞受賞の首里饅頭、那覇首里中村製菓、高級木材のご用名は、名古屋中川名木、個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、本日もありがとうございました。ツイキャスもありがとうございました。ありがとうございます。タッチョンさん、シュプリームさん、おがちからもちさん、こっちゃんさん、ペーターさん、トコナツーコンさん、ありがとうございました。ありがとうございます。ジャニアチュールさんもありがとうございました。今日王子真面目だったでしょ。今日はね、真面目よでしょ。うん、いや、ちょこちょこっと入れようと思ったんだけど時間ありませんでした。こっちゃんさんが真面目な蓮華和尚を初めて聞いたとかって言ってね、今日はね、こういう日ですので、真面目にお届けしました。はい、ではでは、また来週もお聞きください。また来週、天ガラガラ。お聞きくださいました。ありがとうございました。ありがとうございます。いや、ちょっとね、台風情報があったんで、ちょっと時間に限りがあってね、ツイキャスもね、読みたかったんですけれどもね、ね、阪神大震災のお話とかね、うん、いいお話がいっぱいあったんですけれど。はい、そうですね。あれ、ちょっと、その割には静かなリアクションだね。今日はそういう日っていうんだから、ね、もうそういうふうにしてますよ。はい。はい、ということで、また来週もお聞きください。はい、来週のテーマは写真です。写真は危ないよ。またね。